皆さんこんにちは。えっちゃりんこです。いつもご視聴ありがとうございます。今回私は湯島天神の梅祭りと神田明神に行ってみようと思います。最後までどうぞお楽しみください。まずは目の前にある和菓子屋さんで早めのお昼にしたいと思います。上野公園からも近く、とても人気のお店です。甘いものも捨てがたいですね。喫茶が開店する11時ちょうどに入りました。歌舞伎役者さんにも人気だという結び梅、おかずとお吸い物がついています。もち米に梅干し、大豆と昆布も入っています。持ち帰り用に和菓子も買いました。ここから徒歩5分の湯島天神へ向かいます。今日は急な階段の男坂から神社に入ろうと思います。すぐ左側には緩やかな階段の女坂があります。まず手をこちらで洗い清めましょう。学問の神様、菅原道真公をお祭りする神社は日本中にたくさんあります。ここ湯島天神は特にたくさんの受験生が訪れることで有名です。3月に入り、梅も満開です。梅は約300本あり、8割が白梅です。これは江戸時代から残る迷子を知らせる石です。探す人は石の右側に、見つけた人は左側に紙を貼り付けました。今日は猿回しの公演もやっていました。湯島天神を後にして神田明神へ向かいます。お茶の水の方へ向かって一直線に約10分歩きます。左手に公園に行く脇道がありました。公園を通り抜けて神田明神へ向かいます。公園の端に趣のある家が1軒あります。中がカフェになっているようなので後で寄ってみます。ここから神社に入ることもできますが、ぐるっと回って南側へ行ってみます。
神社に入る前に手を洗い清めましょう。縁結びの神様の大黒様、商売繁盛の神様恵比寿様、そして勝負の神様として平将門公がお祭りされています。1300年の歴史のある神社ですが、新しいものも取り入れています。アニメとコラボしたり、IT 情報のお守りがあったりします。電気街オタク文化の秋葉原へも歩いていけます。本殿横にいるお馬さんあかりちゃんにご挨拶をして神社を後にしたいと思います。こちらから先ほどのカフェへ向かいます。こちらの建物は千代田区の有形文化財になっています。今日はひな祭りの展示をやっているようです。江戸時代より続く材木商の店舗兼住宅母屋として1927年に建てられたものです。今回はカフェだけを利用させていただきました。立派なお雛様が飾ってありますね。こじんまりとしたカフェですが、とても落ち着きます。日本で3月3日はひな祭りです。女の子が元気で幸せになるよう祈ってお祝いをします。吊るし飾りもとっても素敵でした。最後までご視聴ありがとうございました。またね。